き山に道を開き、橋なき川に橋を架け、ジャングルと戦い、悪役にも負けず、しかもなおニューギニアの皇軍は迅速果敢な行動を取らねばならぬ。敵はポーランディア並びにアイタペに上陸し、フィリピンからシナ大陸へ我が南方補給線の遮断を目指すと豪語している。この敵の夢物語をあくまでも夢に終わらしむるもの、すなわち我がニューギニアの精鋭である。しかし重ねて思え、いかにニューギニアの地形は戦うに困難を極めることか。日夜を分かたずジャングルを開き、爆破をかけて岩石をこぼち、天涯を削り、一にも二にも道路を通すべく、ひたすらなる努力の積み重ねのみがものを言う。シナ大陸とも異なる、メイン戦線にも等しからず、まさにニューギニアの特殊なる条件を克服して、初めて大部隊の活動が許されるのである。運動する敵に対し、作戦はあるいは後方補給を考慮せず、ただ命令のままに、意気と頑張りの苦しい進撃を要求する。道路建設、トラック路の完成を待っているわけにはいかん。州の一時があらゆる辛苦を耐え忍ばせる。ある日、最善たる太陽が襲った後に、恐るべきぬかるみが残された。かろうじて西となすべきところに一筋の川が流れ、水の引いた後には膝を没する泥の実が連なっていた。しかし進撃は寸刻も休んではならぬ。一足また一足の前進。馬が倒れた。シナ大陸の戦場にも劣らぬぬかるみを将兵は渡っていった。大陸と異なるところ、ここは実に平地にあらずして、けだし険しい山の中であったのだ。ニューギニアの大自然の中であった。名付くべきものはない。馬を引き、杖を引き、足探り手探り、ただ歯を食いしばって歩くのである。肩にめり込む装具、坂道を登れば命をつなぐ食料さえも重いとなる。よし食料を失うとも、砲車砲身弾薬、敵を砕く兵器を離してはならぬ。ニューギニアに今日占める敵将マッカーサーはルーズベルトに兵員兵器の増援をしばしば要請した。ポーランディア・アイタベの上陸はその一つの結果であったが、いずれにしてもその膨大なる兵員とともに敵航空機の活躍も加わった。すでに敵は地上のみにあるのではない。我が軍の対空戦闘も増加した。ノースアメリカン B25、反感兵器とすらも言えぬジャングルの中に堅固な統治下を築いて、我が軍の栄光を食い止めんと心を砕いている。統治下何する者ぞ、馬鹿をもって事おるのみ。行き詰まる砲兵隊の作業が始まった。
れ爆破に成功せり。